が寝とる。うお、伸びた。チロさん、あ、起きとるじゃん。チロさんおはよう。この中で寝てんの。チロさん。ねえ。チロさんおはよう。2度ね。いいね、チロさん。あったかいんだね。あー、ごめんごめん。いいね、チロ。顔が。かけとこうか、ちゃんとね。はい。よし。むーちゃん。むーちゃん、ここで寝てるの？一人で？寒くない？ここ好きだね。ちょっと寒いでしょ。かけといてあげるわね。ね、あったかいでしょ、タムちゃん。これならあったかいね。お、まるちゃん。まるちゃん、どうしたの？まるちゃん、寝てたんじゃなかったの？まるちゃん、すごいうろうろしてるね。ももちゃんは？お、ももちゃん、外見てたの？いいね。今日曇ってるけどね。いいね。よいしょ。まるちゃんはどうしたの？寒いの？今日寒いもんね。寝てないの？何嫌なの？ゴンってしないじゃん。まるちゃん、寒いんじゃないの？なんでそんな変な顔するの？珍しいね。いつも寝とるのにね。あ、ハチロも降りてきた。チロさん。チロさん、一緒に降りてきたの？寝とってよかったのに。喋っとるから降りてきちゃった。今のチロさん、チロさん、一緒に降りてきた。まだ眠いでしょ。どこ行くの？チロ。